どうもこんにちは、ダンノエラと申します。 V ズスターター改造第2弾昨日だか先日はサンダース GX のデッキっていうのを改造したと思うんですけど、今日はそれのブースターバージョン、ブースター GX のデッキっていうのを、改造していこうかなと思います。ブースター GX もサンダー GX に次いでかなり強いテキストっていうか、それ1枚で完結してるめちゃくちゃ強力な効果を持ってるので、ブースター GX のデッキも普通にちゃんと組んでやれば大会で勝てるような強さになるんじゃないかなと個人的には思いますね。で、まず今画面に出てるのが、デフォルトのブースター GX の買ったままの構築済みデッキなんですけれど、正直これだけでも強いっちゃ強いんですよ。毎回言ってますけど。で、ブースター GX の基本的なスペックなんですけど、 EV から進化する HP210 のターネじゃなくて1進化ポケモンですね。サンダース GX は HP200 だったけど、こっちは HP210 ちゃんと一応あるみたいなのかな。で、持ってる技がそれぞれすごく相性が良くて、一つ目がヒートステージ。おそらくこの技を一旦目に打つことになると思うんですけど、炎エネルギー1個で打てて、相手に30ダメージ与えつつ、自分の手札の炎エネルギーを3枚まで自分のポケモンに好きなようにつけることができるっていう、レシラム GX のバーミリオン GX の、簡易バージョンみたいな感じ。どっちかっていうとあっちよりかなり使いやすい部類に入ると思うんですけど、この技がすごい強力で、どこでもいいんですよね。ブースター GX 本人につけてやってもいいですし、後ろのベンチポケモンにエネ加速してやることもできるっていう。基本的には一旦目にこの技打って、下の技とか後ろのポケモンの技につないでいくっていった形にはなると思います。で、ヒートステージでエネ加速した後は、下のグレンの方ので3エネで190ダメージっていうめちゃくちゃ高い火力が出せるので、これ8枚込みで210の1進化ポケモンとかも落とせますからね。この2つの技がすごい噛み合ってて強いかなと思います。で、グレンの炎がエネトラッシュしちゃうっていうデメリットがあるんですけれど、エネトラッシュした後は、最後 GX 技につなぐことができるっていう、パワーバーナー GX でトラッシュの炎エネルギーの数だけ火力が上がるっていう、本当にこの3つの技がめちゃくちゃ噛み合ってて、ブースター GX メインでデッキ組んでやるだけですごい強いんじゃないかなと思います。で、早速なんですけど、個人的に改造してみたデッキっていうのが今画像に出てる感じになります。ブースター GX が本当に単体で性能がめちゃくちゃ高いので、ブースター GX の強さを最大限に生かしつつ戦っていくのが一番強いんじゃないかなと、そんな気がしますね。メインのブースター GX は、ちょっとそうですね、構築済みデッキ1個だと2枚しか入ってないんですけど、ブースター GX メインで組むんだったら3枚はデッキに入れておくことをお勧めしますね。ブースター GX の1回目のヒートステージで、前に1枚で、後ろのブースター GX に、2匹目のブースター GX に2枚つけてやって、2-2 で作っておいてやると、次の番手張りでどっちでも指導できるっていう状況を作り出してすごく強いので、ベンチにブースター GX 用意するという意味でも、ブースター GX は3枚あった方がいいんじゃないかなと思います。で、進化元の EV が、今回は、サンダースの時は1枚だけ EVGX 残してたんですけど、今回はエナジー進化の EV4 枚を、個人的にはお勧めしますね。このエナジー進化が手札からエネルギーつけた時、その対応したポケモン、対応した VZ に進化できるっていう特性なんですけれど、実はこの EV のエナジー進化は、ブースター GX のヒートステージの効果でエネルギーをつけた時も、ベンチの EV に炎エネルギーつけたら、そいつ進化できるんですよ。なんで前にブースター GX 置いてやって、ベンチに EV をもう1匹か2匹置いてやって、で、前のブースターでヒートステージ使います。で、手札から炎エネルギー後ろの EV につけます。そうしたらエナジー進化発動するんですよね。この噛み合わせっていうのもすごい強力だと思うので、今回はエナジー進化の EV4 枚必須だと思いますね。で、あと、ビクティニプリズムスターも、これは炎デッキ組むんだったら結構よく入ってくるカードになると思うんですけど、特に炎タイプのデッキって結構 NA の消費っていうのが激しいので、それを補いつつ効果力が出せるプリズムスターもすごい強いカードっていうことで今回1枚入れてます。特にこのブースター GX のデッキって序盤からどんどんエネ加速してグレンの炎でエネルギートラッシュしていくので、トラッシュに終盤ね、炎エネルギーが溜まってきて、なおかつ山札にエネが少なくなってくるっていう状況が基本的に起こりうるので、そういった場面でインフィニティ打ってやるとすごい強力かなって思います。あと、ブースター GX のヒートステージ打ってやれば、いつでもこのビクティニプリズムスターにエネ加速してやって、いつでもインフィニティ打てる状況を作り出すっていうのもできて強いかなと思いますね。で、あと、構築済みデッキからそのまま採用してるんですけど、灼熱の炎のヒージ X のレシラムもヒージ X の強力なアタッカーになるので、これはとりあえず残してます。基本的にブースター GX とか、後ろのバクガメス GX とか、この辺の GX ポケモンだけで殴ってると、GX3 体やられて、サイド6枚取られて終わりっていう状況があるので、途中でこのレシラムかビクティニプリズムスター、この辺のヒージ X の効果力アタックを一回挟んでやることで、サイドの枚数をずらして、一匹多くポケモンで戦うことができるようになるっていった感じになるので、そうですね、レシラムは普通に3エネ130ダメージっていうのをかなりヒージ X ポケモンとしては強い部類に入るので、これはヒートステージでエネ加速もできるんで残しておいていいんじゃないかなって個人的には思います。
であとバグガメ SGX1 枚だけ入れたんですけど、これは結構保険的な役割が強いですね。まあ、技が3つともこいつも強くて、ニエネトラップシェルで、まあ、ワンチャンブースター GX が立たなくて事故った時にトラップシェルで、こいつ使ってやると次の番ダメージ受けたら技使ったポケモンにダメ感8個乗せるっていう効果があるので、トラップシェルで時間稼ぎであるとか、あとはグレンの方で一応こいつも3やね160ダメージ、こだわり8巻き込みで190まで出せるので、こいつもまあ、GX のサブアタッカーっていった感じですかね。であと終盤エネルギーがなくてどうしようもなくなった時にニトロタンク GX 打ってやると、トラッシュの方のエネルギーを5枚一気に自分のポケモンに好きなようにつけることができるようになるので、これ保険で1枚だけ入れといてやると結構いい動きするんじゃないかなと思います。あとカプテティフ GX はサンダース GX の時は入ってなかったんですけど、このデッキは結構手札の消費が多くて手札増やさなきゃいけないので、まあドローサポートであるとか、あと終盤グズワンを持ってきたいっていうのもあるので、テテフは2枚1枚でもいいと思うんですけど、1枚2枚入れておくと結構デッキとして安定性が増すかなと思います。でネストボール4枚、ハイパーボール4枚、ちょっとボールは4枚ずつ入れてますね。やっぱりネストボールでベンチに EV を2対3体展開したいっていうのがあるので、ネストボール4枚は個人的に推奨しますね。であとハイパーボールはカプテティフとかその辺のポケモンにアクセスするのに必要になるので、まあ4枚、まあ、最悪ここは2枚とか3枚でもいいかなっていうふうに思います。とりあえず今回4枚入れてますね。であと火打ち石、これもブースター GX 使う上だと必須のカードなんですけど、手札2枚捨てる代わりに山札から炎エネルギーを4枚手札に加えられるっていう効果なので、まあブースター GX のヒートステージ打つ前にこの火打ち石で手札に炎エネルギー集めてやると強いんじゃないかなっていうことで、デフォルトの構築済みデッキだと2枚だったんですけど、ちょっと多めに3枚採用しました。まあ、ブースターが増えてるので、その分ヒートステージを1ターン目とか、後攻1ターン目とか先攻2ターン目に打てる確率っていうのも格段に上がってるので、まあそういった意味でも火打ち石を1ターン目で打ちたい場面っていうのは結構あるかなっていう風に予想したので、ちょっと多めに入れてます。であとポケモン入れ替えも2枚残してますね。基本的にこのデッキテテフとビクティニー以外は逃げ犬が結構重いポケモンが多いので、この入れ替えがあるとすごく安心できる場面があるんじゃないかなと思います。でハチマキ2枚とレスキューなんかが入ってなかったんで1枚入れてます。であと一応願いのバトンが、そうですね、エネトラッシュしちゃうブースターと結構相性があんま良くないんじゃないかなってパッと見思うかもしれないんですけれど、エネついたブースターがスナイプされちゃった時に願いのバトンがついてると、後ろのエネがついてないサブアタッカーにエネを引き継いで次の番返り討ちにできるっていった場面があったりしますし、あとビクティニとかレシラムとかこの辺の非 GX ポケモンに1枚つけておくと、一発殴った後終盤後ろのエネがついてないバクガメスとかブースター GX にエネルギーを引き継ぐことができたりして結構強いんじゃないかなと思ったので、まあ、特にこのデッキブースター GX の技の効果で盤面にエネルギーを展開することは簡単なので、願いのバトンと相性はいいんじゃないかなということで2枚今回は入れました。あとエネルギー循環装置も保険で1枚入ってます。これが山札か手札に基本エネルギーを戻すっていう効果なんですけれども、これがあると、まあ、そうですね、ビクティニプリズムスターが技を打てるとも限らないので、終盤炎エネルギーが足りなくなった時に、まあ、重宝するんじゃないかなということで1枚だけ入れてます。ここはまあエネルギー回収とかでもいいのかなとか思ったりはしますね。で、グズマが1枚増えて3枚。まあ3枚は必須かなっていうような気がします。シロナ4枚、リーリエ4枚。この辺も基本的なドローサポートがシロナとリーリエしか入ってないので、まあ4、4で合計8枚、テテフ込みで、まあ合計10枚体制でいいんじゃないかなっていうような気がします。で、カキはもともと2枚入ってたと思うんですけど、1枚だけ残しました。基本的にヒートステージでエネ加速できるとは思うんですけれど、まあヒートステージ打てなかった時の保険用っていう感じですね。まあ保険じゃなくても基本的に先行1ターン目で打てたらめちゃくちゃ強いとは思うので、まあカプテテフからサーチもしてこれるんでね、保険で1枚だけ入れてます。あとマサキの解析は、これ火打ち石とか願いのバトンとかネストボール、この辺のカードに結構アクセスできる手段として、まあこれは1枚だけ残しておいていいんじゃないかなって思いますね。なんだったら2枚3枚あるんだったら増やしたいぐらいのカードかなって思います。その横のヒートファクトリープリズムスターもサーチしてこれたりするので、マサキの解析は特にこのデッキと相性いいんじゃないかなって思いますね。で、ヒートファクトリープリズムスターは、まあ、炎エネルギー使うデッキだったら結構必須かなって思いますね。手札から炎エネルギー1枚捨てるのはもったいないんですけど、それだけで毎ターン手札3枚補充できるようになるので、まあ、デッキを回す上でこのヒートファクトリーが引けたらかなりいいんじゃないかなっていうような気がしてます。なんかめちゃくちゃ早口で喋ってるけど、すごい分かりにくかったら申し訳ないです。YouTube の機能でね、0.5 倍速とかそういうのがあるので、ちょっと聞き取りづらい方は、0.5 倍速とかで聞いていただけるといいかなと思います。で、あともう一個、まあちょっとおまけ程度なんですけど、もう一個なんかマグカルゴと組み合わせたら面白いんじゃないかなと思って、これは僕回してないんですけれど、ちょっと、ほんと脳内でデッキ組んでみただけなんですけど、乗っけるだけ乗っけときます。このデッキはブースター GX は2枚だけなんで、まあマグカルゴさえ持ってれば、構築済みデッキが2個なくても組めると思いますね。
立てば強そうですよね。まあ、このマグカルゴの非 GX と GX の地ならしとクラッシュチャージのコンボはすごい有名ですよね。地ならしで山札の上に炎エネルギー持ってきてクラッシュチャージでエネ加速っていった動きがすごい強力なので、それも相まってブースター GX でヒートステージ1回打ってやるだけで次の番から溶岩流かグレンの方の連発できる体制っていうのが整うかもしれないので、そうしたらヒートステージを途中で挟むことなく効果力を連発できてすごい強いんじゃないかなっていうふうに回してないですけど思ってます。まあ、あとこのデッキの特徴的な点はそうですね、タイマーボール、進化ポケモンが多いのでタイマーボールが2枚入ってるのと、あとポケナビがやっぱりマグカルゴと相性がいいんじゃないかなっていうことで入ってますね。これ山札の上から3枚見て、なんだっけ、エネルギーかポケモンを1枚手札に加えることができるんですけれど、まあそれ自体は単純に結構使える効果なんですけど、あと見たカードを好きな順番で山札の上に戻せるっていうのがすごい強力で、もし3枚見た中にエネルギーがあったらそれをあえて回収せずに山札のデッキトップに持って置いておくことでクラッシュチャージでエネ加速っていった動きができるので、まあ、あのマグカルゴ GX のクラッシュチャージ打つ前にこのポケナビを打ってやって、その中にエネルギーがあったらすごい強力なので、まあ、こうポケナビとりあえず2枚だけ入れてみてありますね。あとこれ今見てて思ったんですけど、エネルギーの回収手段ないっすね。あのエネルギーリサイクル1枚だけ入れてください。僕入れ忘れたんで。なんかこっちもこっちですごい強そうな気がしますね。まあそもそも地ならしでデッキトップ固定しながら戦えるだけですごい強いとは思うので、まあ興味のある方よかったらぜひこっちも試してみてください。まあ本当にブースターで殴ってるだけで強いデッキだとは思うので、それにいろいろ絡めてやってやると結構わかりやすくて面白いデッキになるんじゃないかなと思います。はい、てな感じで今回の動画終わろうと思います。ご視聴ありがとうございました。最後はシャワーズです。まだデッキ組んでないです。じゃあ